タタクでは小さなお子さんから高齢の方まで幅広く指導しております。年齢に限らず、ちっちゃい子でも中学生でも高校生でも常に自分で考えられるようにして、自主性を高められるような練習方法を身につければ、私がいなくてもどこでも練習すれば強くなれるような子供になれる、そういったその考える力を身につけさせるような指導は心がけております。リキアの場合は小学校2年生の時にバンビで優勝した時に、しっかりやればいけるんじゃないかっていうところはありました。世界で戦っている選手たちをよく研究して、心技体あと知、この全ての面で一流になれるように調布から世界を目指して指導を行っております。